いつものプライオショッピングチャンネルをご覧いただき、誠にありがとうございます。今回は2015年モデル、メルセデス AMG C63S エディション1を紹介させていただきます。まず、お車の状態ですが、フロントに下すり、フロント、フロントガラスに飛び石、左フロントドア、リアバンパーに線傷、右フロントドアに傷がございます。走行距離に関しましては、約2万2000キロと低走行かつ、車両コンディション良好な1台となっております。外装色はダイヤモンドホワイト、インテリアはブラックレザーが採用されております。メルセデス・ベンツ C クラスをベースに、メルセデス AMG 専用装備、専用チューニングが施されたハイパフォーマンスモデル C63S エディション1でございます。こちらのお車に関しましては、C クラスの扱いやすいサイズ感と高い実用性に加え、メルセデス AMG の圧倒的な走行性能が組み合わさった一台となっております。またエクステリアに関しましては、マットブラックペイントのアルミホイルやサイドデカールなどにより刺激的なデザインとなっております。ヘッドライトに関しましては LED が採用されており、夜間走行時も安心してお乗りいただけます。続きましてエンジンスペック紹介させていただきます。エンジンは4リッター V 型8気筒のツインターボエンジンが搭載されており、最高出力は510馬力でございます。また足元に関しましては、純正の19インチマットブラックペイントのアルミホイルと、レッドキャリパーにより、足元からもスポーティーな印象を受ける1台となっております。続きましてリア紹介させていただきます。リア周りに関しましては、トランクリッドスポイラーやリアディフューザー、4本出しのマフラーが装備されており、スポーティーな印象を受ける1台となっております。合わせてトランクスペースの紹介です。トランクに関しましては電動での開閉となります。トランクスペース、十分な広さが確保された1台です。スーツケースに関しましても収納することが可能となっております。また後部座席を倒していただきますと、長い荷物にも対応が可能です。続きましてインテリア紹介させていただきます。インテリアにはレッドステッチ付きのブラックレザーが採用されております。運転席側に若干ではございますが、使用感がございます。またセンターコンソールにはカーボン素材が使用されており、インテリア、スポーティーな印象を受ける1台となっております。では、エンジンを始動します。ステアリングに関しましては3本スポークのアルカンターラステアリングが採用されております。こちらにはパドルシフトが装備されており、自由自在な変速が可能です。また、アダプティブクルーズコントロールも用意されており、快適なクルージング走行をお楽しみいただけます。ナビゲーションに関しましては純正のハードディスクナビゲーションが装備されており、こちらは地デジの視聴も可能です。またバックギアに入れていただきますと、バックカメラが作動し、安全に駐車を行うことができます。シフトに関しましては7速のオートマチックシフトが採用されております。また、走行モードに関しましては、コンフォート、スポーツ、スポーツプラス、レースモードが用意されており、刺激的なドライブが可能となっております。また、サスペンションに関しましても、3段階での変更が可能です。こちらのお車には、スポーツエキゾーストが装備されており、より重厚感あふれるサウンドをお楽しみいただけます。フロント両席に関しましては、シートヒーターが装備されており、肌寒い季節でも快適なドライブが可能です。続きまして後部座席、紹介させていただきます。
後部座席に関しましては目立った使用感がなく良好なコンディションを保っております。また広さに関しましても十分なスペースが確保された1台です。こちらのお車に関しましてはブルメスター製のスピーカーが装備されており、ワンランク上の上質な音楽をお楽しみいただけます。最後に気になる車内の匂いですが、特にお煙草の匂い等はいたしません。今回は2015年モデルメルセデス AMG C63S エディション1を紹介させていただきました。こちらのお車は走行距離約2万2000キロと低走行かつ内外装比較的良好なコンディションを保ったお車です。全国限定350台と市場でも大変希少な C63S エディション1でございます。こちらのお車に関しましては510馬力を発揮するエンジンと7速のオートマチックシフトが組み合わさり、メルセデス AMG らしい力強い走行をお楽しみいただけます。また純正のハードディスクナビゲーションやシートヒーターなどの快適装備に加え、レーダーセーフティーパッケージも装備されており、安全安心にドライブをお楽しみいただけます。お探しの方はぜひともお早めにご検討していただければと思います。よろしくお願いいたします。